長野電車は新特急夏の号です。ただいま黒い席でお話をいたしました。これからの電車への到着時刻をお伝えいたします。駅は西の外に停まります。西の外到着は14時16分、矢板14時27分、宇都宮14時59分、石橋15時9分、小山15時20分、江古川15時31分、天神15時45分、大宮16時6分、浦和16時13分、赤羽16時20分、終点で到着は16時30分、福井も16分で到着をいたします。この電車は1号車を先頭に7両編成で運行しております。全車両座席1列となっております。4号車は分離制となっております。化粧室は前から1号車、2号車、5号車、7号車、グリーン車の4号車です。担当運転手は小金井駅内に川原で、車掌は渡辺と古川がご案内いたします。よろしくお願いいたします。ただいまより車掌がお手持ちの